皆様、こんにちは。これはインド語からアイゼックです。これから Linux の基本コマンドであるトップコマンドと PS コマンドとキルコマンドについて説明させていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。トップコマンドと PS コマンドは Linux システムで現在実行している実行中のプロセスを一覧に表示するコマンドです。Linux システムで複数のユーザーがログインして、いろんなコマンドを実行して、いろんなパッケージインストールして、いろんなサービスを実行させるんですね。ですから、これはこのコマンドとこのサービスはシステムの後ろにプロセスとして実行中ですね。そんなプロセスを表示させるため、いくつかLinux の基本コマンドはタップコマンドと PS コマンドです。あと、この実行中のこのプロセスは、ね、重く、プロセスの原因で、ね、使用率の高いプロセスの場合は、Linux のシステムの動作も遅くなって、そうですね、システムが遅くなりますから、そんなプロセスをキルする、終了するですね、必要がありますね。キルコマンドでそのプロセスを日本語で言うと殺すという意味ですが、これは終了する意味になります。このキルコマンドでこのプロセスを終了して、そうですね、これは書式はキルとプロセス番号です。このプロセス番号は、このトップコマンドと PS コマンドを実行したら、このプロセスコマンドの名前と、このプロセスの名と、このプロセスの ID も表示させます。では、実際にやってみましょう。はい。では、私やっている、システムのバージョンのことなんですが、私、Red Hat Linux サーバーの7.0マイポーバージョンを使っているところです。では、トップコマンドを実行します。トップコマンド実行したらね、現在、このシステムで実行中のプロセスですね、全部は CPU 使用率順に表示されます。このプロセスの PID ですね、プロセスの ID とユーザーと CPU 使用率、メモリー使用率と時間とそのコマンドが表示されます。この Q を押したら終了ですね。あとは、クエスチョンマーク、質問の記号。そしたらヘルプの画面が出ます。エスケープキーで、そうですね。この Q を入力すると、このプロセス、この画面が終了で、質問の記号を入力すると、ヘルプ画面に切り替わります。システム全体の負荷とか、プロセス、CPU 使用率、メモリ使用率、スワップの統計情報が表示されます。では PS コマンドを実行して、PS コマンドもう詳しく表示させるため、オプションがありますね。ELF オプションがあります。
いオプションは PS コマンドのオプションの E は実行しているコマンドのコマンド名を表示させるため使います。あと、プロセスの状態を表示するためには L と小文字の L ですね、これは。L と I じゃないです、L です。あと、F、プロセスの階層で表示するとは、プロセスについて少し詳しく表示させてくれるですね。ELF、-ELF。はい。それで、これもプロセスのコマンドと時間と CPU 使用率、メモリ使用率、ユーザー、このシステムにログインしているユーザーとプロセス ID が表示させます。はい、はい、では、このトップコマンドと PS コマンドを使って実際に何かコマンドを実行して、このコマンドのプロセスを後ろにデリットして、はい、どうやってキルコマンドを使ってどうやって削除するかを実際にやってみましょう。例えば L か LS ですね。こちらファイルをタッチコマンドでテストファイルを作成します。テキストファイル。テキストファイルがありますね。テキストファイルが作成済みです。このテキストファイルをまずはい。では、もう一つのターミナルをで、こちらに先ほど作成されたテストファイルですね。このテストファイルを BA エディターでThis is the test file for testing the kill command。このテストファイルはテストキルコマンドを実行を試してみるためのファイルですね。それをこちら、あと ABC123 このファイルを編集中のファイルはこのままにしておいて、今、この画面から PS コマンドを実行します。そうですね。PS コマンドと BA コマンドが表示されますね。こちら。BA コマンド、今、我々は使っている。これはユーザーはルートですね。こちらはルートユーザーで、ルートユーザーで、これ編集しているんですね。ですから、ルートユーザーで、この BA ファイル、BA コマンド、実行中の BA コマンド、この BA コマンドを今、これから削除します。削除する書式は、プロセスとプロセス番号ですね。プロセス番号は、このプロセスの、これですね。2954
はい。こちらはプロセスを終了されました。終了されましたから、こちら表示されるメッセージを見てみましょう。これは Got deadly signal termination。ターミナルは終了されましたんでね、シグナルは終了されましたから、これは finished。terminated。そうですね。このようにプロセスを何かプロセスをキルを使って終了されます。あと、オプションとして -Q のオプションがありますが、オプション Q プロセス番号。この書式を使って強制的に何かプロセスをキルする、殺す、終了することができます。例えば、同じく LS テストファイルをもう一回 VA エディターではい、今、編集中ですね、これは。こちらからこの PS コマンドで実行して、このプロセスを VA テストファイル、今編集中ですね、こちらは。このテストファイルを VA エディターで VA コマンド実行されました。ルートユーザーによって実行されましたということですね。今度は、キルコマンドを -Q 使って強制的にこのプロセスを終了しましょう。このプロセスを終了するための書式は、kill と -q とプロセス ID ですね。プロセス ID は3026。これですね。これを実行します。実行して、こちら、このプロセスが、この BA コマンド、エディターコマンドが状態を確認しましょう。これは killed ですね。殺されました。終了されましたですね。-Q オプションで実行されましたから、このプロセスは殺されました。killed。殺すの過去ですね。殺されました。そうです。このようにね、キルコマンドでプロセスを終了されます。本当は不要なアクセスを監視したら、この監視して、このキルコマンドで、ね、そのプロセスをすぐ終了させる。ねこのため、Linux の管理者にとってこれは必須のコマンドです。あとはもう一つ言いたいことがありますけど、トップコマンドでも PS コマンドでも同じく現在実行中のプロセスを一覧に表示させるコマンドなんですが、この2つのプロセスの違いは、トップコマンドは双方向性の通信ができるんですが、PS コマンドはそうじゃないです。例えば、トップコマンドに P を動かすると CPU 使用率順で相当されます。あとは YAM を動かするとメモリ使用率順で相当されます。あと、質問の記号を入力するとヘルプ画面が表示させます。でも PS にはそんなオプションがないですね。例えば、トップコマンド、実行してですね、双方向性とは、例えば、そうですね、質問の記号を入力したらヘルプ画面が表示させる。あと、大文字の YAM を動かすると、メモリ使用率順番で
そうとされます。はい。それで、このビデオを終わりにしましょう。ありがとうございました。失礼します。